とじゃあ頭皮が硬いと言われた本派さんなので、はい、ちょっと頭の方もやらせていただきます。はい、いかがですか。はい、自分の硬さが分かります。なるほど、はい、でも体も本当まっすぐになりましたよね、前に比べて。そうですね、普通に寝た時にすごい斜めになってたのに。本当硬いですね。硬いですか。平均睡眠時間どれくらいですか。あ、でも6時間は取れてるかな。6時間と、はい、寝るのが遅いですかね。バラバラなんですよね。あ、寝るの早い時は朝早かったりもするし、でもバラバラになっちゃうとなんか思うように寝れなくなっちゃったりしません？寝たいけどなんか寝つけないとか。そうですね、熟睡はしてないんでしょうね多分。とやっぱすごい硬いので、はい、あのジェル、はい、あのハーバカーっていう、はい、頭皮マッサージ用のローションがあるんですけど、ちょっとそれつけてやってみますね。はい、ではこちらのハーバークアっていう、うん、あの洗い流さないヘッドスパ、ローズとジャスミンの香りがするあのマッサージ用のジェルですね、ヘアジェルです。これ使ってやっていきます。最初ヒヤッとするかもしれないですけど、はい、うん、感触とか香りはどうですかね。うん、気持ちいいです。髪の毛短くしたからこういうのやるのにちょうどいいですね。ああ確かに。このなんでこんなに切っちゃったんですか、思い切って。ああ飽きちゃったっていうのもありますね。あ、長いのに飽きたんですね。はい、うん、あでもあと楽ですよね、短い方がね。そうです ね、 ね、軽くなってね。すごいまっすぐなんですね、髪質ね。うん、こんなに硬くなっちゃってるとやっぱり普通に押すよりこういうちょっと流すっていうか、うん、直にさせていくみたいな方が気持ちいいですよね。そうですね、押すと痛いですね。ね、痛いんですよね、うん、これちょっとこうグッグッって引っ張る感じですよね、うんうんうん、この髪の毛引っ張るって、うん、あの
行が促進されるんで、あ、うん、それであの頭の鬱血が取り除かれて頭痛楽になるんですよ。あとなんか定期的に引っ張るようにしてれば、はい、なんかシワもできにくくなる。ああ確かに確かに、こうぐーっと下がってきますからね、うん、それをこう引っ張ってあげるってことですよね、うんうん、はあ、そうですね、あの美容効果も確かにあります。お、まあ、こう一枚側ですからね、こう頭からこう持ち上げてあげる方がいいっていうのはありますよね、うん、でもそれもなんか私自分でやるのがめんどくさくて、人になんかやってもらおうと髪の毛引っ張ってやってたらなんかおかしい人だと思ったことがあります。なんかね、うん、引っ張ってってなんかちょっと抜いてみたいなニュアンスがありますもんね。どうすんの髪の毛引っ張ってみたいなね。魔女なのかなみたいな感じですよね。そうそう、そういうプレイだと思われてますね。そうですね、ちょっと正しく説明しないと誤解されますね。ですよね。でも説明する手間があったらまあ自分で、そこもめんどくさい。めんどくさい。説明するのもめんどくさい。めんどくさがりの極みですね。すごいですね。いいから下手まって引っ張るよ。すごいな。そう、何気に毒舌ですよね。あ、そう、そうです、ね。リラックスすると余計ちょっと口が、あ、口が滑るんですね。大丈夫、今滑ってます。わかります、わかります。ありますよね。なんか気が大きくなってくるっていうか。そうですね、危ないですね。なんかね、あの、全然嘘つく人よりね、思ってること言ってくれる人の方が私は好きですね。ああ、そうですよね。うん、なんか嘘をついて後で文句言う人よりはね、ああ、その場で怒ってくれる人の方が、ね、香りもねいいですよねこれ、うん、洗い流さないヘッドスパってあるんですね。え、そうなんですよ。あ、こちらもあのあれですね、プラス500円でできるコースになりますね。ね、のヘッドマッサージが、頭すっきりコースで、うん、あの20分2000円なんですけれども、あのこちらをつけると2500円って形でやってます。いいですね。ヘッドスパって結構美容院かなってやってもらえないイメージありますか、うん、あ、確かに確かにないですよね、頭皮、うん、あんまりねやってくれないですよね、やってくれないですよね、なんででしょうね、結構凝るのに、うん、ねえ、うん、あの、こう、あの、すごいやっぱり今頭とか目とか首筋とかやっぱ上の方にね需要高まってますからね、うん、頭皮やってくれるといいなと思ってる人多いですよね、思います。なんか濡らすとかになってくるとやっぱり美容室じゃないとって感じなんですか ね、 ですよね。でもなんかヘッドスパだけで行きづらいじゃないですか、ね、そうですよね、髪切ったりするんじゃないのになみたいな、あ、マッサージだけお願いします。ちょっとなんか失礼な気もしちゃうし、ね、確かに確かに、なんかやるんだったらちょっとヘアセットも込みでとかね、そうですよね、ちょっとまあ正直いらないけど前髪カットしたらいいけどマッサージだけしてほしいんだけどみたいな。確かになんかそういうことで言うとね、あの行きにくいとかなっちゃいますよね。そうですよね、だから気まずいからトリートメント追加とか結局なんか高くなっちゃうみたいな。確かに値段結構しますよね。しますね。トリートメントしてマッサージしてだとなんか軽く7000円ぐらいいきますよね。そうですね、安くて7000円だったりしますよね。うん、しますね。ね、あの気持ちいいんですけどね、あんまりやってもらえないですよね、その病院でマッサージって。そう、わかります。そう、あ、もう終わりかみたいな。そう、なんか追加でとか言えないんですね、延長とか言えなくて。ああね、なんかあんまりマッサージに主眼置いてないから、それだけでとか、うん、それの延長って言いづらいですよね。そうですよね、あ、この人気持ちよかったんだなって思われるのもちょっとなんか、それはいいじゃないですか。それはいいか。気持ちよかったんだなって思われたくないですか。
弱みを見せたくないみたいな感じですか。そうなんか私結構美容院とか指名もできなくて恥ずかしくて、へえ、なんで恥ずかしい、わかんないけどこの人この人が好きなんだなって思われたくないっていう、この人俺のこと聞いたようだな、あ恥ずかしいじゃない、あなるほど、なんか異性だったら受けちゃった、あ確かにね、なんか変に意識されたりしたら嫌だなとか、ね、ありますよね、あ確かに別に単に腕だけなんだけどとか言うのもね言えないですしね、うん、そうですよね、うん、別に好きなわけじゃないんだからねとか言えないですもんね。ちょっと硬さ柔らいできましたね、動きが良くないですかね、なんかちょっとここ突っ張ってる感じしますね。響きますかね、はい、うん、ここは何のですか、うん、ここはですね、風池ですね、ツボで言うと、はい、あの目の疲れとか、あのいろいろですね、あの鼻詰まりとか、うん、頭痛とかそういうのにも効果があるとされるツボですね。風邪の引き始めとかにもここ温めるといいっていう、そうですね。この辺を押してあげてると、はい、痛かったですか。うん、あの、その鼻詰まってたりとか、頭痛あったりとか、うん、まあ、首が凝ってる人もそうですけど、痛いんですけど、ここは取れると結構すっきりするんですよね、すごく。うん、おじさんっぽかったですね。単音吐くみたいな。すいません。大丈夫ですよ。ちょっと痛かったですか。はい、あのでもリアクションがね、はい、面白いってことで。そうですね。さすがに本当に痛いときは買いこぶれないですね。いやでも、はい、かわいいかわいいって言われてましたよ。あ本当ですか。まあ、いないですか、なんか動画見て
ファンになりましたみたいな、うん、私のとこにはないですね。ないですか、はい、あ結構あみんな勇気がないんですかね、見てはいるけど実際には声かけづらいみたいな。なんかでもコメントちょっと見てたけど、はいうんはいはい、なんか、はい、なんだっけな、もう一人の人の方がいいみたいなコメント見かけましたけど、ね、あ本当ですか、はい、え黒木さんってことですかね、黒木さんに、あじゃないか、あのそっかそっかね、あ名前出しちゃった、ごにょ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 さんの方が、あそっかそっか、あそうですね、なんか その人、そう熟女好きだからみたいな人でしたね、その人の方、はい、動画をまた新しく撮ってくれ、ありましたね、ありましたね、まあどうしてもまあいろいろありますからね、コロナでね、そうですね、そうそう。でも1位取ったのはモモハさんですからね。本当ですか。本当に1位取ったのはモモハさんだけですからね。おお、うん。あのニコ動のニコ動のランキングで1位取ってますからね。すごいですね。うん、エロは強しですね。エロは強し。多分本当ほとんど8割方エロさが1位を取った秘訣だと私は思ってますけど。そうですね。本当ね、なんか1位ってそうそう取れないですからね。そうですよね、まあ、ニコ動って動画数半端なくありますからね。すごいありますよ。でしかも、ね、あの一瞬だけとかじゃなくて結構 何日も何週間かな、なんか結構長いこと1位でしたよ。おおすごいですね、うん、YouTube でもね結構再生数いいですから、ママさんのおありがとうございます。ガタガタが減ってきてますよね、最初に比べて。で押した感じが多分指が少し入る感じになってるので、あ痛いっていう感じが減ってると思うんですよね。その硬さが、ね、はっきり分かるって最初おっしゃってましたけど、そうですね、ここ重たいみたいな、うん、
はい、座っていただいていいですか。はい、頭のコースは以上ですね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ご視聴ありがとうございました。気に入りましたらチャンネル登録をお願いいたします。はい、お願いします。はい、はい。